心さながら屈辱様どうしたらいいのエキセントリーアンコールのエヴァニラ甘く輝いて闇が香りが導き君へもう迷わないよ君が欲しい全部欲しい世界を敵に回しても いやこの魅力の花あいってどうしたのどうしたどうしたどうしたなんだよどうしたのお前せっかくのお前こういうリリースのイベント やめろよ何で大丈夫大丈夫ちょっと何何どうした昨日の夜ちょっと辛いもの食べ過ぎてちょっとお腹お腹痛くなっちゃったかもしれないですこれちょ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 痛いのお腹が痛いのあれそんな時はどうした私にお任せええこの声あれ何これあれなんだあれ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 大丈夫ちょっとあれなんでクロノス学園保健医のそそこ先生じゃないですかだって我がクロノス学園のダンス部の生徒がデビューするって聞いたら応援に来ちゃうわよねすげえすげえすげえ嬉しいけどでもね、はい、ピンチって感じがしたのさっきやべえピンチの匂いがしたのそそこ先生すげえ、うん、そうなんですお腹が痛くなっちゃってうんピンチの時はこのお注射が助けてくれるのよでけえよでけえな大きいですねちょっとあんた、はい、お尻出しなさいえ、そうおい、パック大丈夫かいや、わかんない、大丈夫今、あマジか大きいですよ、針があぁあぁなんで嬉しそうなんだ大丈夫あ、でも治った気がしますあれ大丈夫なったはい、あれそそこ先生、すげぇすげぇですね。ありがとうございますこの注射がすごいのよせっかく先生来てくれたからこの際だからさ先生にいろいろアドバイスとかもらおっかあ、そうですね、そうですね今日お会いできたのもなんかの縁ですね、はい、そうですね、うん、あじゃあ俺からいい俺からいい、はい、行かないの、うん、じゃあそそこ先生ね、はい、実は今日うちらメジャーデビューのシングルのリリース日なんですよそうなのよねこっから芸能界でいろいろと活動していかなきゃいけないんですけど芸能界でうまくやっていく秘訣とかあったりしたら教えてくださいお願いしますもう私全然芸能界のことがわからないのそうなんすかそうでもねお友達にね、はい、リリコっていうのがいるの あれだあれだ、シェリコだシェリコシェリコ、シェリコブランチだブランチえそうシェリコシェリコテンション上がりましたねでリリコはよく言うのねはい AD にはね優しくしてAD に優しく AD に優しくその AD がねいつかねディレクターになってプロデューサーになってね偉くなるのだから AD の時に優しくするといっぱい仕事くれるの新人の時に仲良くしとけってことだそうだ若手に食いつけってことだなそうよ優しくしないとダメ、はい、ダメもタメ口とかそういうのはダメ、はい、優しくねわかりました、はい、あとね、はい、テレビ局のお手洗いに行って、はい、全部終わってあ髪なくなっちゃったわでも別に出れば関係はないかもしれないけど、はい、次の人のために新しいロールを入れた方がいいわよ超優しいすごい超優しいすごいそういうことなんだそうよ自分本位じゃないってことですねとっても大事あ そ, うなんそこだけちゃんと守れば売れるわよってことはおさらいすると、うん、AD と仲良くしろ、ね、トイレットペーパーはすぐ帰ろうだそういうことですねそういうことですわかりましたありがとうございますありがとうございますさっきさ、はい、センス回ってたでしょお、やってました、はい、やってました、やってましたあれいいわよねあれあれ、やりたーおぉ教えてあ、いいですよじゃあ、やりましょうこの一番上の穴にですね、指を入れてくださいはいこうです、はい入れたそしたら、この3本の指使って勢いをつけて右回しにくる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 回しますおぉあ、そうです、そうです
もうできた。そうそう、なんだか懐かしいわこれ。懐かしい。佐藤先生、どういうこと？そのまま上に、上に回して、上に向け。アラフィフの皆さん、懐かしいねとでやってみてもいいですか？あ、いいね、いいね。いいですか、やっても。いいですか？ね、まあ、みんな優しいわ、ね、ありがとう。じゃあ、いっちゃいましょうかね、はい、ミュージック、スタート。お、来た。じゃあ、いきます、はい、せーの。先生、回して。回す、はい。上向けます。はい、ポーズ。先生セクシー。佐藤先生セクシー。やったー。なんかわざわざ本当、本当ですね、ここまで来てくれてありがとうございました。ありがとうございました。なんかあったらいつでも保健室に来てね。あ、はい、まあ、ね、そうですね、保健室だと怖いんですけど、はい、でもちょっと距離が縮まりました、はい、ありがとうございます。そんなに怖くないわよ。Yeah, yeah.